ただきます。うまっ。完璧。いただきます。このニンニクがたまらんね。このニンニクが効いてるのがね。
全然あれで十分。カップスープで。いきます。うん。うん。あ、フランスパンよりも、うん。フォカッチャの方が合うかも。うん。あれ、去年か、一昨年冬キャンプで作った時にも、やっぱうまいな。じゃあ東までもそうだけど、即席のスープ系は強えな。やっぱり。味がもう決まってるから。ここに追いチーズします。追いチーズをして、シュクメルリパングラタンにしたいと思います。やっちゃってるね。オープン。うひょー。うまそうじゃない？うわ、いいね。ひたひた。いただきます。うまそう。熱いだよな、絶対。うん。うわ、うまっ。うんふん。うわ、うまっ。うん。うまっ。パングラタンだ。うますぎ。うまっ。うん。4.8度ですね。ああ、なんだっけな。明日の最低気温が、なんか、マイナスはいかない。明日の最低気温が、1度とか2度ということでね、秋キャンプっていうよりも、まあ、冬キャンプみたいなとこありますね。12月ぐらいのね。はい。で、焚き火もね、まあ、小枝で楽しんだりとかしてて、焚き火も終わり、まあ、ちゃんと消えたのでね、とりあえず、周りちょっと片付けて、室内にこもって、第2回、第2回 ?2 次会だね。2次会でもしようかな。寒いな。あったけ
す。